キャッセイ詰めるよ一気に攻める接近戦だやってやるさこちらも先生だくっはっ疾風のごとき魔よとはっ正悪は正すどう仕上げだこんなの神髄を見てるよこれでちょっと痛いシーカー死んだらおしまいだぞありがたい最あれ間違えた恥ずかしくない戦いを使うつもりだったのにシーカー間違えたそうだどうまた間違えた落ち着いていこうこれでまだ早くなんとかせねばな二連間違いスキルでいいしっかりしろありがとう正義の手加減は何だいやもうええなうらよし俺たちの勝利だもうこの辺りに敵はいないようだまともな宝箱って初めてかなボスまでにレベル上げていきたいよな押し切ったこのままだ一気にいっちゃえ行くぞ炎よ残り2つ合わせることもない英雄の力残したか最善を尽くさないとなうら思ったより耐えるな、うん、本物の信仰の力で燃えろ絶対にその息だどうする食らえあきれたもの総攻撃的なやつってあるんかねどうしようかな馬をあげるか敵はまだ残ってる油断するなよ捕らえた一気に攻めるやられちまったあれ2匹だ熱いこいつやるな甘いなダイエスで攻撃回避さすがの技量ねくっはっ熱い遠距離からでもシーカー貴族として悪は正す叩き切る思ったより耐えるな黙っちゃうな防衛でも防御せんかったらまあウィークやられた扱いにはなるんだなこれで最後まで油断大敵だやるぞ若造どシーカーさて覚悟はいいか往生際が悪い、ま、こんなものだ、ね、このまま押し切るか寄ったと思ったけど敵がいるな前よしやろうやるぞ加減はしない炎よ手前の倒してしまってこれを奥のやつに攻撃してしまったな大将この力で燃えろやるぞ食らえの
金銭だ。さっきやる。いいね。装備はアイテムからか？あ、あった。罰がついてるのはどういうこと？炎よ、疾風のごとき剣、見せてやろう。これに見せた。すごいや、どうするか。ファイター、叩き切る。恥ずかしくない戦い、加減はしない。燃えろ。やるぞ、若造殿。くらえ、このまま押し込め。すまない、クライアス。熱い。傭兵のしつこさを舐めるな。すごい連続攻撃するやん。悪はただ。どう？何？本物の神髄を見せてやる。これで最後だ。悪くないな。え？体力がかなり減ってる。回復してあげて。英雄の力。最善を尽くさないかな。また間違えた。落ち着いていこう。間違え続けている。なんだろう、スキルボタンがこれのゲームしたかな。うまくいった。よし、成長したぜ。やるな、頼もしい。氷属性の魔法攻撃。やけどか。戦闘に響いてもらせ。まだやけどしてんだ。使ってもええけど使わんでもええか。まあ7もあるから使っとこうか。50回復。そういやこんなんあったんだった。回転しくも潜れか。なかなかのもの。
宝箱。真ん中が正解ルートだったか。敵がいるな。よし。防御力13。見づらいよ。13で防御力は一緒で力がプラス2。でかな。できないと。しょっぱな逃げたやつな。マジシャン。炎よ。炎強そうな見た目だけどやっぱりな。慌てることもない。やるぞ。烈風。ちょっと先制させてもらう。これは。手にやってるよな。本物のマジシャン氷よ。やるぞ若造ど。くらえ。さてどうする。手加減はなしだ。これをわざわざ選んでるけど、しっかりしろ。助かったよ。正義のために。覚悟はいいか。叩き切る。恥ずかしくない戦いを救う。これで長いは無用だ。行くぞ。敵はまだ残ってる。油断するなよ。捕らえた。一気に攻めるはず。華麗な戦い方ね。キャッツ成長したぞ。広いものか。どこかで使える。見つけた。ついてる。どうする。まさか作業着の方が高いなんて。出てる。あ、かける1か。連打するだけだな。そこか。詰めるよ。やってやるさ。好き勝手させるか。悪はただす。
トアップ。自動効果。叩き切る。大丈夫。加減はしない。それだるいな。燃えろ。さてどうするか。このまま行く。手本にするよ。こいつら普段素で倒してたから何がいいのかわからんな。この身に宿れ。思ったより耐える。恥ずかしくない。たくこのまま追い詰める。疾風のごとき食らえ。スノブ3でだいぶ与えれるな。登場際が悪い。やりこれで最後まで油断たり。悪くないよ。落ち着いていく。強い。見て。俺が経験の差というやつ。さっ、捕らえた。前へ。キャップ。このまま押し切れ。よし、やろう。やってやるか。手強いよか。ファイター。切り捨てる。この力で。これ。やるぞ。わ、英雄の力。ファイター。どう？割と痛いな。防御力が下げられてる。氷よ。さて、遠距離からでも使えるというな。最善を尽くさないと。はあ。思ったより耐えるな。恥ずかしくない戦いをする。氷。前に出るぞ。出汁を染み寄せん。間違えた間違えた。さすがだな。うん。風攻撃するつもりだったのに。前に出た意味ね。この身に宿れ。先を急ぐ。さあこんなものがどうやらいい経験を積めたらしい。敵がいるな。ほう、やるじゃん。キャッ。セッ。蛇がうるせえんだよな。耐えてみてる。先制された。入るかちょっと知りたい気持ちはあるけども、宇宙機帰らすか。覚悟はいいか。どう？残り一つ。落ち着いていこう。アイテムがもったいねえな。この戦闘が終わったらどういう復活の仕方するのか、復活せんのかを知るためにもちょっとこのまま行くか。防御でよかったな。手加減はなしだ。この調子で行こう。復活してるか。
アイテム、うん、復活してるな。だから雑魚相手の時、死んだ時、間違えた間違えた、復活薬使うのもったいないな。ちょっとわからん。あとのは何もついてないってことか。ぐるっと戻れか。どないでしょ。どうだ。能力上昇。じゃあ進んでか。できるんか。でも、少し弱くない？そうだ。なあ。それにしても確かに。じゃあ、まあそしたらちょっと休憩するかな。さあ再開と、仲間と話してみようか。もう話したような気するけど。確かに。じゃあ、うんうん、話してるな、うん、これ。行こう。どうだろう、あと1時間ぐらいか。バツンと終わるのか。それともちょっといろいろできる余韻が残されるのか。どっちだろうな。そんなないからな。氷属性、
か。ありがとうよ。ちょっと待って、ボス前セーブだったか。いいか、よし。なんだ、人間ってことでええのか。こんなの見たことないぞ。これはマグラの結晶か。だが何か様子がおかしい。メガネかけとるな。そういえば聞いたことある。人気のない土地では触れたものを狂わせ危険な結晶が見つかることがあると。それ迷信じゃなかったの。確かにマガマガしさで溢れてるけど。この怪物普通じゃない。まさか人間の一種か。この動きまるで結晶を守ってるような。来るぞ。顔がメガネかけたおっさんだな。さて、そしたらファイター。ちょっと雑魚戦落ち着いていこう。行くぞ。してから戻りたかった。氷よ。ここに弱点命中。疾風のごとき剣使えるというなら引き荒れろ。さて、どう。悪はただす。MP があんまりねえな。集中した。王者の魂をここに。これ氷弱点だから、疾風のごとき剣こいつをちょっと下げとくか。やるぞ。烈風。貴族として責務は果たせ。レジストか。切り捨てる。大丈夫、行くぞ。氷よ。慌てることもない。ちょっとガードしてもか。後列におるから大丈夫かな。ところでこのままじゃまずいよ。そんなことある。アイテム蘇生2つしかねえけど、大打撃程度じゃねえの。やれる。この程度。諦めるわけには。いや強すぎだろ。ちょっとやり直したいな。こっからどうにもならんもんな。LB で逃走、まあ無理だろうな。ボス戦扱いだもんな。適当にやって負けるか一旦。いや死にやすい前衛戻って、で普通に攻撃するか。この程度の修羅場。無理はしないで。意図したことか。ちょっと初見殺しすぎん。君の物語。あ、全滅時のやつ見てみてもよかったのに。扉前からか。ちょっと待って。いいか、よし。なんだ、スキップできる。王者の力、この身に宿れ。落ち着いて、この力で氷よ。弱点命中。さて、どう使えるというなら。レジストでもこっちの方が45か。どうするか。ファイター。前列の仲間を狙っているね。下がるよ。で加減はしない。これ弱点命中。遠距離からでも。これなったら普通の武器攻撃がだいぶ弱るんだよね。正義の交代する覚悟はいいか。
このスキルの物理は、まあ、ちょっと弱ってるか。恥ずかしくないこの力で氷を。疾風のごとき剣食らえ。しまった。モンスターのブライアス。これ全員後列を打ったからミスになったってことでいいか。悪はただす。ただしまった。大丈夫。前へ。このスキル攻撃するのに前に行く意味あるかな。150。接近する。あ、この攻撃があるんだってこいつ。られません。やっぱり前に出ん方が良かったな。はあ。どう。落ち着いていこう。加減はしない。氷を。100に防御上がってるからな。前に出る意味ないか。この剣を振る悪はただす。 MP なくなったか。16。ここで諦めるわけに。何回攻撃すんのこいつ。前を取る。間違えた間違えた。アイテム使いたかったのに。一応、いや、ここは結局主人公死んでも終わりじゃなかったな。この剣を振る。前列の仲間、これチャンスだな。アイテム。これは。慌てることもない。使えるというなら。グライアスの MP まだまだある。しっかりしろ。さすがだな。最善。距離を取るぞ。はあ。行くぞ。これ弱点に命中。疾風の武器あるぞ。さてどうするか。前に出るぞ。うら。恥ずかしく。王者の魂をここに。氷よ。さてどうするか。英雄の力。無理するんじゃない。ありがとう。こいつ。はあ。大丈夫。ちょっと単純な攻撃力が低いな。この力で。これ。やるぞ。若きやるぞ。しっかりしろ。ありがたい。貴族として。何？よく狙って。そろそろ回復チャンスが来んかな。氷よ。慌てることも英雄の力。死んだらおしまいだぞ。さすがだな。正義のために。はあ。お行儀は悪い。落ち着く。加減はしない。やるぞ。最善を尽くさないと。はあ。あと一息か。
ところで整えチャンスだな。氷よ。弱点に命中。疾風のごとき剣。やるぞ。しっかりしろ。オンに切る。正義。交代する。うら。往生際が悪い。恥ずかしい。行くぞ。これ。倒せたか。まあこんなものは。また強くなったよ。まあちょっと死んだし。力がついたな。いい感じだ。この結晶何なんだろう。まがまがしさに怪物も引き寄せられていたのかも。危なそうだし壊しといた方が良さそうね。わからんまま壊すのどうなんと思うけど。いろいろ気にはなるがここで考えても仕方がない。今はとにかく先に進もう。ストロールなんかちょっと顔が怪しいんだよな。一応も信用するとしてるけど、なんか企んでる顔だよな。キャンプの時って前へ一気に攻める。見たら全部回復するんかな。敵がいるな。休憩所での休憩で MP 回復してなかったな。しばらく安全よ。そうなんだ。雑魚戦も避けろってことか。一応それに従うけど、サムネネタバレによりこいつを倒したらええアイテムが手に入るっていうのをネタバレとして知っている。手前に出て大丈夫かな。ちょっとセーブしたいな。あのキラキラ赤宝箱か。さんとあの宝箱は取れんのよね。まあ製品版まで時間がありそうだから後々倒しに来てもいいけど。どういう終わり方するだろうな。引き返せれん感じやったらちょっと辛いな。
計前のデータを残しとかんとな。戦車ないと倒せんのか。ドラゴン来るんかい。これって。おいおい。いか。走って。いや、自分で操作だった。戦車ないと倒せんって言ってたんだけど、戦車手に入るんかね。いや、後々は手に入るだろうけど、この体験版の中でギリギリ助かった。全員無事のようだな。心臓止まりそうだったけどね。寿命縮まったかも。雨か。ジレルが今日はここで野宿だな。ここを抜ければどこかで乗り合いの馬車も拾えるだろう。それでオートに向かおう。時間が惜しい。馬車を使って大丈夫か。今は国葬のおかげで遠方からの旅人が多い。むしろ目立たないだろう。馬車か。また襲われないといいけど。雨で体が冷えるとまずい。一旦水が来ないところで休むぞ。どこ？あったかい。生き返る。凍えずに済んだな。こうしてると子供の頃を思い出す。あの頃は野山で夜明かしなんて恥だと思っていた。うちは片田舎の貧乏貴族でな。両親は金の工面で周りに頭を下げてばかり。正直軽蔑していた。貴族の証は格式ある暮らしをすること。あの頃はそう思い込んでいたからな。両親そんなやのに誰からそれ刷り込まれたんだ。村が謎の怪物に襲われた。今思えば人間だったんだ。燃え盛る村で俺は使用人と一緒に逃がされて、避難した先で両親が来るのを待っていた。だがそれが根性の別れになった。軽蔑していた両親は逃げ遅れた者を守るために最後まで残って応戦していたんだ。それは立派だ。天地がひっくり返ったよ。初めてわかった。あれこそ貴族だってな。でも結局村は失われ、残ったのは人間に滅ぼされた村ってちっぽけな歴史だけだ。父はあの時王都に助けを求めたのに無視され続けた。軍は人間の脅威をとうに知っていたはずなんだ。もしも軍が人間が現れだしてそんなに経ってないんか。自身の名声を高めるためわざと見捨てたんだとしたら、俺はルイを。ねえクライアス、私たち仲間になったんだよね。だったら話していいと思う。そうだな。そいつの持つ剣を見ていろいろ思い出してたところだ。剣がどうかしたのか。あの剣は組織の使者の証でもあるが、元は幼い殿下のために陛下から授けられたものでな。魔法の素養が高い殿下に馴染むよう地金にマグラが練り込まれた特別な品だった。だが殿下は稽古に飽きては剣を浮かせたり、それに飛び乗ろうとしたり、手を焼かされたものだ。そんな日々も長く続かなかった。ことの始まりは12年前だ。聞いたことくらいあるさ。王子が襲われたんだろう。企みに気づけなかった。
俺の失態だ。あの晩もこんな雨だったな。落ちていくか、こちらへ。これはあの馬車で出会った子かな。ご無事ですか。遅い。この絵か。女性を飾りで。なめるな。この命は飾りにあらず。主君に捧げると決めた覚悟そのものだ。ルイかどうかは分からんのやな、結局。私は、また。殿下、殿下。これは。王子殿下は一命を取り留めたが、受けた呪いは驚くほど複雑な魔法だった。王都中の魔法医が集められたが、誰一人手に負えず、殿下の体は日に日に弱っていった。もはや術者本人に設計を吐かせない限り開示は困難だが、相手はルイだ。望みは薄いとなると、方法は一つ。術者の死をもって術の持続を止めるしかない。なぜルイが犯人だと。見たのさ、この駅士の一人がな。当時ルイは今のお前たちよりもっと若くて大人の体格じゃなかった。見間違うはずがない。それが今では救世主扱い。いやー、ちょっと王家二代を手にかけた断定できんよな。王子殿下と亡き陛下に報いるため、そして何より王国の未来。なんでそんな怪しいやつがあの陛下の寝室に入れてたんだろうな。ルイを殺す理由だ。なるほどな。やつが返り咲くため、人間の恐ろしさを触れ回るために、俺の故郷も餌にされたわけか。それも推測だよな。話してくれて感謝する。我らローグ族は恩義を三代先まで忘れない。ただし恨みもだ。ルイを決して許すわけにはいかない。ちょっと推測多いな。そんな事情とはな。なあ、お前にとってもこの任務は大事ってことでいいんだよな。ああ、もちろん。想像してたよりずっと重い荷物を背負ってたんだな。何にせよお前は命の恩人だ。それに共に大切なものを守りたいと思う同志だ。一緒にこの国を救ってやろう。しかし夜は冷えるな。そろそろ飯にするか。王とはもうすぐなんだ。前祝いと行こうじゃないか。目つきかな。何かストロール。疲れたな。100で信じちゃやばそうな雰囲気が残ってるような。何の見聞録が増えたかな。ローグ族グライアスのね、長命どれぐらい
多種族がどれぐらい生きるか分かってないんだけど、いつまだ謎多いよな。本当にただの小物なのか。モアは当然謎だらけ。なんならラスボスでもおかしくないと思ってるけど。ただイゴールがどのシリーズでも怪しく見えてるだけの可能性もあるよな。モアはこの商人も怪しい。神の側近がこの絵は知らずに馬車に乗ってたんかな、うん、もう王子死んだわと思ってるんだろうか。ま、それにしても、ここでセーブを新しくする。この状態でドラゴンに勝ってるとはとてもじゃないけど思えんけど。周りのアイテムない？前回か前々回かの時みたいな。どこまでいけるかわからん上に。もうええか。何もできんなら選択肢を与えんとってほしいなと思うけど、話ができたか。また来た。頻繁に呼ぶな。私確か寝たはず。うん、やはりな。君らが眠っている間なら僕からも望んでつながることができるみたいだ。どうやら力を順調に使いこなしているようだね。実に結構。前にも言った通り、アーキタイプは他者との出会いによって新たに芽生え成長していく。探すんだ。過去の英雄、王者たちにも匹敵する
美徳の持ち主をね。王冠や勲章などかけない。だからこれに目覚めるやつは、己の道を背負うものってことでいいんかね。そうやって仲間や支援者たちが増えていけば、君の力はより磨かれ、高みへと近づくだろう。ストロールを100で信用していいのかね。君のように己自身の力で自由に未来を選べたなら、まさにそれが僕の理想の世界だ。いや、支援者も何も、私たち今人から隠れたい立場なんだけど。英雄も孤立していては異端者に終わるという話を前にもしたはずだ。つまりアーキタイプといえど、おのおの得意や不得意があり、考えて使わなければ強みにはならない。戦場では命は君が思うよりもずっと簡単に失われる。学んで考え抜いて初めて拾えるものだ。試練や壁にぶつかった時こそ冷静に周りを見てほしい。小さな可能を積み上げた先に必ず勝ち筋はある。さて、時期夜も明けそうだね。今後も期待して見守らせてもらうよ。また会おう。雑談だったな。国葬まであと4日。仲間を集めるんだっていう。よし、ここだな。行くぞ。よし、行くか。秘密裏に事を運ぶため、ノルドハイ鉱山を抜けることにした一行は、新たな力を得て国軍の追っ手とドラゴンという脅威を振り払った。思わぬ足止めにかかった時間を取り戻すため、辻馬車を探すのだった。辻馬車って決まったルート行ってないんかね。国葬まであと2日。もう馬車移動終わった後ってことでええんか。ようやく馬車が拾えたな。これで国葬には無事間に合いそうだ。前に馬車乗ってた時は賊に襲われたのよ。今考えるとあれ、V の信奉者ね。思い出したくもないけど。今のお前たちなら賊ごときに遅れは取らんだろう。心配するな。こうしてると出発した日のことを思い出すな。あの時はまさか俺とお前の他に誰も生きて帰れないなんて想像もしてなかった。先のことなんてわからないもんだな。お互いよくやったよ。ああ、本当にそうだな。はあ、短い間にいろいろありすぎた。私たちが世の中だと思ってた景色ってなんてちっぽけだったのかしら。生まれた町から一歩も出ずに生涯を終える者もザラにいる。だが俺たちを待つ運命はどうもそうじゃないらしい。そろそろオートだ。あまり喋るな。